崎チャンネル。ジョン。さあ月曜日です。おチェック。はい、もう終了しますよシーズン。今バタバタしてるともう取り返しのないことがつきますね。試合序盤のエラーは取り返せるけど、試合終盤のエラーはもう取り返せません。もう一つ格言です。シーズン当初のミス、連敗、惜敗は取り返せるけども、シーズン終盤の敗戦は取り返せませんよ。そのいい例がロッテ。5連敗からスタートして今や貯金がなんと確か14、これです皆さん。格言、危ないですよあなたのチーム、危ないですよ。さあということでね、お送りしましょう。さあ今回、9月10日11日12日3連戦総チェック、はい、まずはパリーグ。西武対オリックス、10日1対7でオリックス、11日7対0で西武、12日3対1で西武ということで、西武の2勝1敗の勝ち越しというところになりましたけど、全体的にオリックス、吉田正尚がいないのがもう痛いっていうね、もうチーム状況に、ね、なってますね。はい、ということで9月10日7対1オリックス。オリックス山本6回107球2安打9三振2四球無失点と、まあ、自身10連勝もう言うことなし、グッド、もう素晴らしい。6回でね、もうあの点差もあるので降板っていうね、ここはもうしっかり事前を踏まえてっていうところですけども、まあ、攻撃方もね、2回 T 岡田がライトへホームランね、緊急昇格してこうホームランを打つね、で3回福田フォアボールで宗ライト前で、もや三振、杉本レフトフライで、ここで点取らないと流れ悪いなっていうところで T がまたライトへタイムリー。このヒットがね、この3回のこの1点が非常に大きかったね、試合の流れを決める。で4回北デッドボールで若月バンドで、紅林センターオーバータイムリースリーベースと、この下位打線でもしっかり1点取る。この後もう1点ね、取りたかったところですけども、このね、下位打線でしっかり1点取るっていうところも打線のつながり OK と。で、西武松本ね、まあ、四死球からの失点。でもね、ボール自体はね、非常に悪くなかった。この日はね、あのレッド吉田さんとかね、クーニーさんとか、ね、ソーダさんとか、元 SKE かな、番組やってましてね、試合見ながらやりましたけど、皆さん見てくれましたかね。だから松本ね、球自体は悪くなった、分かったけど、結局四死球から崩れるっていうね、もったいない。で11日7対0、この試合、今井、9回142球、3安打13奪三振、4四球無失点。これはもうね、今井の投球フォームを見て、初回から鳥肌ものです、本当に。フォームが合体したかなっていう、一番最初のね、ちょっと力感ある、沈みながら行く、でここ数試合、若干立ち投げ風の、ちょっと突っ立ち気味の、力感なくしたみたいな感じのフォームが、ひょっとしたらよ、これ、俺の見解、ひょっとしたらこう合体して、めちゃくちゃいいものができたんちゃうかっていう投球フォーム見て鳥肌立ったね。それぐらいなんじゃこりゃみたいな、めっちゃいいじゃんみたいな、これやばいね。今井が覚醒する。あとはね、問題はそれを同じ動作をできる再現性なんだ。このね、スポーツはね、再現性のね一番だ。だから反復練習を何回もするんだよね、もう再現性を保つために。でもね、この今井の鳥肌ピッチングね、これはもうね、2回目の流星群群、これです。これもこれに本当素晴らしい、このピッチング本当に。でね、打線もね、あの躍動と集中だ。4回ね、3得点で5回4得点っていうね、もう今井にとったらもうね、大量援護ね。オリックスはもう3安打で完敗ね。バルガス、ちょっとスタミナ不足かなっていうね、ちょっとなんか腰の違和感で降板しましたけども、やっぱリリーフなんでね、ちょっとスタミナ不足があったかな。スパークマン後ろに背負って、こういったところがね、やっぱ宮城、山本以外の先発が苦しいっていうね。で12日、3対1でね、西武ね、西武渡辺、5回106球、3安打5三振、2四球1失点ね。まあ、前回9月5日、対楽天戦7失点はね、カットボール、スライダーが甘く入ったところを通打された。でも今日、こう12日はね、カットボール、スライダーがね、コースに決まっていくっていうね、もうこれがね、生命線だから。渡辺のね、ピッチング見てるときに、このカットボール、スライダーがしっかりね、コースに対角線投げ切れてるかっていうところを見ればね、いいピッチングできるかどうかのね、境界線になってくるのかなと。でね、対左バッターにも、このカットボール、スライダーをしっかり使ってるからこそのアウトコースのストレートとね、スプリット系が生きるっていうね、非常に素晴らしいピッチングだったかなと。でオリックス先発山崎幸也ね、7回3分の2 97球5安打2三振無四球1デッドボール3失点と、もうね、グッピッチね。唯一ね、西武2回裏外崎ツーベース、山川デッドボール、これが痛かったね、山崎幸也にとったら。でね、次がバンドでスパンチェンバーグね、ワンワンからインコースのストレート、まあちょっと甘くなったけど全然悪くない球、それをセンターバックスクリーンスリーランホームラン、スパンチェンブッツね。ここはちょっとね、
まあ、この3失点だけだからね、この山川のデッドボールがね、唯一痛かったかなっていう感じですね。でオリックス4回表ね、杉本ホームランね、吉田正尚の穴を埋めるね、この踏ん張りっていうね、杉本ナイス頑張り。しかしやっぱり吉田正尚いないの痛いね。で西武はね、リリーフ、水上、森脇、松田、平良とね、レーフちょっとね、途中点あの入りそうなねピンチありましたけども、ここしっかりねリリーフでレーフに抑えて見事ね逃げ切り、西武のね2勝1敗勝ち越しでしたね。さあ続いて日本ハム対ソフトバンク、10日4対4引き分け、11日17対5日本ハム、12日3対0日本ハム、日本ハムの2勝1分け勝ち越しね。巷の噂では里崎がもう消化ゲームですって言ったチームが強くなるっていう七不思議です。里崎チャンネル七不思議、なぜか日本ハムが消化ゲームですって言った瞬間から去年の西武のように強いとね。で、セリーグもね、広島、DeNA、中日消化ゲームですと言った瞬間から強いっていう、これ七不思議ですね。ということでね、10日ね、ソフトバンク展開はもう完璧、強いて言えば追加点を取りたかった4回ここでね、追加点を取れなかったっていうところだったけども、もう展開は完璧。しかしリリーフの課題浮き彫りね、7回4失点4人継投、坂東、渡辺、田中、古谷とね、4人継投して4失点ね。で日本ハムはね、2アウトからね、この4得点取ったのが非常にね大きかったっていうところでね、この7回ね、まあ、松本がフォアボールで木村見逃し三振、西川ショートゴロで、ああもうこれ終わりかなって言ったところで、ここから佐藤がねセンタータイムリーツーベースで1点差で、近藤がね、ピッチャー渡辺に代わってライトへのタイムリーで、野村で田中誠からねセンター前ヒットで1三塁で、ワンボールの時に、暴投があって、で敬遠気味のフォアボールで歩かされて、で浅間がね、古谷から、逆転タイムリー、内野安打で逆転っていうね、この2アウトからの集中打、グッね、逆にソフトバンクはそれまで展開完璧だったのにね。まあ、その中で、ね、この9回に1点を、ね、取れたのはまあ良かったかなっていうね。リチャードデッドボールに出て、長谷川フォアボールで、ノーアウト1塁から、ね、今宮バンドで、牧原アウトになって終わったかなっていうところでね、三森が同点タイムリーっていうところで、まあ、ここ追いついたのは良かったですけどね、ここをしっかり勝ちきれないのが最近のソフトバンク、リリーフの課題浮き彫りね。で先発マルティネス6回105球4安打7三振3四球無失点と、まあ、逆転優勝に向けてはもう千賀マルちゃんで落とすともうかなり痛いっていうね敗戦になりましたね。で11日もね、これもう解説しようがない、初回日本ハム11点ですもう決まります、で2回に5点もう決まりますね。でソフトバンクもうね、今宮落球からリチャードファンブルで四球もう自滅ですね。日本ハム打線グッズもう全員上げたきりがない、グッズ17点初回11点よ。ちなみにね、プチ情報としたら1プレー球1イニング最多得点は2009年のロッテ対広島戦15点です。佐々木その日2本落ちました、ね、その15点の間にね、で大松から始まって大松で終わって、2アウト大松で取りました、大松アウトで始まってで大松アウトで終わりましたね。プチ情報です。12日3対0日本ハムね、日本ハムタデノ6回3分の1 93球2安打6三振3四球無失点と、まあストレートをねどんどん投げ込んでいくっていうところで、フォークボールがね特にグッと良かったかなとね。でその後堀、井口、杉浦、レフリーレ、井口グッと安定的素晴らしいピッチね。で2回今川がね、この和田のプロ入り初ヒットがホームランっていうね、うちインコース結構厳しいところ低めだったけどね、それを見事すくい上げてね、はホームラングッ、今川おめでとうグッビッグで3回ね、野村初球のストレートね、あのピッチャーはだね、インコースになったのかど真ん中入ってそれを見逃さずねホームランね。でソフトバンクね、もうダブルプレー祭りね、3回表ね、高谷センター前、今宮バンド失敗、まあこういう細かいミスも痛いよね。で4回栗原フォアボール、デスパイネ543ダブルプレー、8回表ワンアウトから長谷川サードファンブレー、野村君ちょっとファンブレーラー多いよね、エラーちょっと多いからね、そこ頑張ってバッティング調子いいんだからね。で負けるライト前でね、三森463ダブルプレーで、9回柳田フォアボールで、栗原三振の後デスパイネ543ダブルプレー、もうダブルプレー祭りね、あのチャンスを広げられないっていうところでね、もう完敗。まあね、日本ハム投手陣が踏ん張ったかなと、結果ね2勝1分けで日本ハムの勝ち越しね。何度も言ってますけども、日本ハムに取りこぼすと押していきますよね。
さあ続いてロッテ対楽天。10日3対2ロッテサヨナラ勝ち。11日4対1ロッテ。12日9対2ロッテ。ロッテ3連勝優勝しちゃう。あかん、これ優勝しちゃう、テンション上がっちゃう。俺が引退試合の時にスピーチで言ったことを後輩たちが実現してくれるねえ。っていうところで楽天ファンの皆さんも見てください。見てますかね、ここのゾーン見てください。見ていかないと、1年間通したストーリーを見ていかないとね。っていうところで10日、ロッテ佐々木8回99球2安打9三振無四球2失点と、まあストライク先行で長いイニング自己最長のね、8回を投げて無四球グッチね。でまあ左打線が多かったっていうところでやっぱ幅広い投球ができたかなと。まあ左バッターにはね、この対角線にも投げれて逆対角線にも投げれるっていうところもあるんでね、まあ、右バッターが並ぶよりは、まあ、対左の方がね被打率は悪いんだけども、まあ、対左が並ぶ方が投球イメージとしてはいろんな球が投げれると、まあ、非常にねストライク先行で勝負できたかなと。で楽天ね2安打2点はさすがっていうね。でまあ引き分けかと思いきや、まあ、抑えがいないことでのやっぱりマイナスってところがね、まあ、結果につながったかなと。まあ、酒井がね9回2アウトからね、ワンストライクからスライダー高めに行く、意識がもったいない、ワンストライク取ったんだ、低めでしょ、レア度は低めでしょ、それを高めに浮いてサヨナラホームラン、これはちょっと意識の欠如だね、もったいない。でロッテね5安打中ね、レア度が4打数3打2打点2ホーマー1人にやられた感じ、レア度グッズね。で11日4対1でロッテね、ロッテ小島9回109球4安打8三振無四球1失点と、まあ浅村へはチェンジアップの打倒が多かったけども、基本内外にストレートを投げ分けたのピッチング、しかもそれが制球切れともにグッ、ね、でストライク先行で勝負できて、ね、でまあ楽天打線はねもうどんどん投げてくるんで、もう早めの仕掛けっていうところをね結局しても切れずっていうところで完敗です、ね、でロッテはもうレアードマーティンが連動したら無敵、ね、レアードがねちょっと調子悪かったところをねもう上がってきてもうしてたら無敵です、ね、連動しだすとね。で12日9対2ロッテ、ね、ロッテ13安打楽天10安打これが何を意味するか、つながるかつながらないか、典型的な例、それが大差につながるっていうね。一つはねほぼ変わんないのになんで9対2なんやって、結局単打で終わってるね、ヒットを打ってるけど結局単打、それが楽天ね。でロッテね13安打それをつながっていく、これがね9対2っていうね。でしかもプラスアルファロッテ投手陣無四球、楽天投手陣フォアボール8個デッドボール1個ね、9四死球です。結果22安打打たれてるのと一緒ですね。ということは倍以上出塁されてんだよね。フォアボールで傷口を広げないね、粘りの投球川村ぎゅっと素晴らしい。 あとですね、川村の出身地武川町の、皆さん、ですね、前回のですね、川村が登板したですね解説の時に、武川町のししゃもが名産だという話になりましてですね、実況とで食べたことないって言ったらですね、武川町の、関係者の皆さんがですね、大量のオスとメスのししゃもを送ってくださるっていう、ありがとうございます、すごい美味しかったですね。メスは珍味でね、卵がいっぱい入ってて美味しかったですし、オスは卵に栄養を取られない分肉質が締まって非常に、本物のししゃも非常に美味しかったです。わざわざ送ってくださりありがとうございます。美味しく食べることができました。その向川町出身の河村がいいピッチング良かったですね。これからも一緒に盛り上げていきましょうね。ごちそうさまです。また何か機会がありましたらお待ちしております。ありがとうございます。あ、ちょっとプチお礼の情報を入れておきましたけども、で楽天はねフォアボールでね、打たれて連打、フォアボールで傷を広げる投手陣っていうね、でプラス守備が2個エラーね、それは大きな差になるよねっていうね、結構このね試合はね野球のねこのこうやったらダメだよっていうのをね、でもこうなっててもここまでこうすればいいんだよっていうのがすごい集約されてたこのね面白い試合だったかなと。結果、ロッテ3連勝でね、2位オリックスと2ゲーム差優勝しちゃうよっていうねところです。はい、さあ続いてヤクルト対 DeNA、 9月11日9対2でヤクルトね、ここヤクルトね、ヤクルト DeNA1 試合しかなかったんですよね。でヤクルトね、
京山に相性悪いって言われてね、塩見坂口に書いて、でも昨日も出てなかったから塩見ちょっと体調的にはどうなんだろうって思いましたけども、まあね、ヤクルト初回の攻撃が生きるっていうね、まあしかもそこでね1番に座った坂口がサード内野安打、青木フォアボール、で山田ファーストゴロでワンアウト2、3塁、村上がねライトにタイムリーヒット、でオスナセンタータイムリーヒット、で中村デッドボール、サンタナレフト2点タイムリーで計4得点、いきなり速攻ね。で DeNA 京山もね、立ち上がりちょっと制球苦しいんで、ボール先行したことでね、結局腕も振れずにちょっと置きに行って高く甘くいってしまうで、逆球でそこをね結構通過されたからと。で3回79球6安打3三振29、1デッドボール5失点と。ヤクルトは3回裏のサンタナのライトへのホームランがね大きかった、サンタナグね、ここが大きかったかなと。で逆にヤクルト先発ね、サイスリード5回3分の2、89球、5安打6三振、無四球2失点と、まあね、勢いピッチングっていうところでね、ストライクゾーンにどんどん投げ込んでいくスタイルだけども、まあ高めにストレート、で低めにね、チェンジアップ、ナックカラブ、スライダーと、で、ストレートが低めに決まり出すともう厄介、なかなか打つの難しくなるなっていうね、で、まあここら辺をね、仕留めきれずっていうね、DeNA 打線。で、8回ね、リリーフ田口、ね、この11日はグッド、11日はね、また後で言いますけどね、で、この左のね、リリーフがいない中、この起用したっていうのをベンチの采配も生きたかなと。ね、一番のポイントはね、サイスリードからね、欲しいんだった6回表サノライト前で、オースティンがね2アウト1、2塁からオースティンに対してスライダーボール、スライダー空振り、フォークボールで、フォークファールでアウトコースのストレートで見逃し三振、見事グッド、非常に素晴らしいピッチングだったかなと。まあ結果ね、初回に4点が生きて9対2でヤクルトの勝ちっていうところになりましたね。あとこれはですね、昨日の試合もう1回最後にね、ちょっとカードが変わったんで最後にまたまとめてやります。さあ続いて中日対巨人ね、金土日中試合、9月10日1対10で中日、9月11日4対5で中日ね、中日の巨人に対するカード2連勝っていうねところになりましたけども、巨人、10日高橋4回3分の178球7安打2三振1失球5失点とね、中日打線、まあ、変化球にちょっと意識あったかなと、まあね、あのストレートの反応はねちょっと薄かったなっていうのを感じしましたけども、まあ、結果ねそこで変化球をしっかり打たれると、まあ、7安打中ね6安打が変化球ね、先頭強打にはねストレートをホームラン打たれた、このストレートのみで、あとはね、スライダーちょっとね緩いんだよね腕の振りが、で高めに浮いたところが、まあ、通打されてね7安打中6安打ね変化球を打たれるっていうところで大量失点しましたけど、若干この中何日っていうところが影響してるのかな。逆に中日王のね7回109球5安打4三振2四球1失点、まあ大量援護にね恵まれてスイスイスイーっていうね感じでグッピッチです。で11日4対5で中日っていうところで、中日柳5回3分の1112球6安打3三振3四球2失点と、まあ球数も多くスリーボールも多かったのね、だから俺はそんな調子良くなかったと思う、正直悪かったと思う。その中でカーブが非常に緩急ついて制球よくカウント球とかに使えて、このカーブがあったことで調子が悪い中でも生きたかなとね。まあでも調子がいい時は抑えるのは当たり前で、調子が悪い時も抑えるのがピッチャー先発エースっていうところでね、柳非常にねこのカーブを有効的に使ってうまく抑えられたかなと。で巨人打線ねこれ仕留められずっていうところでね、こう結構甘いボール3ボール1ストライクからとか結構甘いボールあったけども、結局この緩急ちょっとしたカットボールのエスタブリっていうところで仕留めきれずね、フライアウトが結構多かったかなと。ちなみにこの日はねあの日本放送で解説させていただきましたね。で巨人ね、先発メルセデス3回62球、6安打4三振無四球1デッドボール5失点と、まあ中4中5で登板ってなったけども、まあ中6に戻すべきかなと。メルセデスはねもうねストレートが見るからに力ない、なんか遅い、あのやっぱそれじゃ変化球も効かないし、やっぱ通過されちゃうのかなっていうところもあるんで、やっぱねメルセデスっていうのはこのストレートの力強さっていうところがあるんで、それをやっぱり戻さないとなかなか難しいなっていうところでね、ちょっとストレートにね力感なかったかなとね、切れなかったかなっていう感じがしましたね。そこはちょっと戻すべきかなっていうね、いうところも考えながらの試合でしたね。結果中日の2連勝でしたね。さあ続いて、広島対阪神10日1対4で阪神、11日1対4で阪神、阪神2連勝ということで、広島が打ちまくって阪神を迎えてっていうところで、そこでピタッと止まるっていうね。まあ10日、4対1で阪神ね、阪神西ね苦しみながらやっと100勝ビッググーね、5回87球5安打2三振3四球1失点とね、非常に粘り強く投げ切れたかなと。まあカープはね勝つチャンスは5回6回この無得点がねキーポイントだったかなと。まあね、大瀬良はね6回100球10安打ね、3失0で1個フォアボール3失点、まあ、悪くないけどよくはない、で三振が0個ってちょっと気になるよね。でまあその中でねカープが
5回6回勝つチャンスっていうところでね、まあ、5回ね先頭の大瀬良がフォアボールで野間がライト前ヒットで、で琴野がね送りバントしてワンアウト2、3塁から、まあ、西川がねレフトフライで鈴木誠也敬遠で坂倉がねショートフライスリーアウト、ここでね1点でも取っとけば流れがねちょっと変わったかなっていうところもありますし、で6回ね3対1になってから松山がねセンター前ヒットで菊池レフト前ヒットでこの林がね 4-6-3 ダブルプレーっていうところでね、この5回6回のチャンスをねこう潰したっていうところがやっぱ勝ちきれなかったところかなと。でここねあのこの試合鈴木誠也ねフォアボール2個とねちょっと勝負を避けられた感もあったところで坂倉がねその後ろをカバーできなかったっていうねところも非常にね、打線としては大きかったかなとね。で阪神はね初回近本がレフトツーベース、中野バントで糸井セカンドゴロの間に行って、まあ、こういうね泥臭く大事ね。で先も言いましたけどね、鈴木誠也を下げて2四球で坂倉と勝負っていうね、でここはね犠牲フライの1打点のみっていうところでね防いだっていうところも大きかったし、で、まあ、6回ね阪神をやっと追加点っていうところで、まあ、ワンアウト満塁からね代打サンズがセンター勝ち越しタイムリーね、グッでね近本セカンドライナーで中野がねセンター前タイムリー、こう中野のセンター前が大きかったね結果的には。でね、まあ、初回に先制で6回中押しで8回に、ね、ダメ押しと、ここね完璧な展開でね点を取っていってリズムを渡さなかったっていうところも非常に素晴らしい試合展開だったかなと思います。で9月11日ね1対4で阪神っていうところで、阪神秋山7回86球1安打3三振 1デッドボール、1失点マックスが139キロとね、そんな速くないのにもかかわらず、まあね球速出てなくてもストレートに力感ありね、しかもね変化球に偏ることなくねストレート中心にどんどん投げていくね。でその中でナックルカーブ、フォークカットボールとね緩急つけてね梅野のねリードもグッと非常に良かったかなと。やっぱ球速出てなかったりね、するとちょっと変化球に偏りがちになるけども、やっぱ球速出てなくてもやっぱ球の力来てたんだよね。これがね俺も現役時代ね球速を見なかったっていうところの例なんだよね。あんまり球速見すぎるとあれって思っちゃう。でもね球速出てなくても球に力ある、だからこそストレートを結構中心的にどんどん投げることによってさらに秋山のねこう投球っていうのが生きてきたね。この梅野のリードっていうのも非常に良かったかなと。で広島ね高橋5回104球7安打3三振2四球3失点、まあ、ストレートカットボール中心に、ね、非常にグッドピッチング良かったかなと、ね、まあ、だったけど6回ねマルテに2エンド2からストレートねこう逆球ど真ん中に入ってスリーラン、ね、まあ、これでね勝負ありっていうところだったけども、まあ、非常にね粘りの投球でね良かったかなと思います。でね西川のねホームランで、まあね、一種目いるけども高めのね悪球打ち西川らしい、ね、非常に素晴らしいホームランだったかなと。でカート糸井300盗塁グッね、俺も結構貢献してると思うよこの300盗塁の中ねされてるっていう貢献だけどねっていうところでね阪神2連勝っていう形になりましたね。さあ続いてセリーグのですね、日曜日カードが変わって、広島対巨人ね1対2で巨人連敗ストップね、エース菅野が連敗を止めるね。7回95球5安打6三振1四球1失点とでデッドボール1個で中4日でねだったけども、まあ、制球力よくコース低め非常にグッドピッチで9回ね畑が抑えてできて、まあ、セーブっていうちょっとねリリーフ陣も疲労もある中でね、まあ、ここは流動的に変えていくと思いますけども、まあなんとかっていうねこの1点差で勝ち切ったかなと。で広島2回ね鈴木誠也、シュートボールをね、ホームランあれ非常にうまかったね、なかなかできないね、まあ、鈴木誠也のね好調を維持されてるっていうね、ところ で巨人7回表ね小林決勝ホームランスパイラルグ素晴らしいね、大事なところでねエースが抑えて大事なところでバッテリーを組む女房役がホームランね、素晴らしい連敗ショットだったかなと。あと新面でもね4回裏ね林の盗塁を刺すっていうところでも小林も良かったし、で7回裏ねハイネマンのあの阿部のライト前ちょっとファンブルからのリリーアウト、ね、トリックプレーカーっていうところはあるけどもただのミスね。で広島徳田ね負けはしたけども本当に一軍復帰してからの非常にピッチングはグッとねいいピッチングが続いてるかなっていうね、これはもう仕方ないね徳田としてはね。で続いて DeNA 対阪神ね、 DeNA、8対1で DeNA っていうところで DeNA 今永8回112球6安打11三振無四球1失点とやっと援護に恵まれてね2ヶ月ぶりに4勝目、特にストレートグッと変わらずね非常に素晴らしいピッチングね、しかしその中でね初回ツーアウト三塁からね阪神マルテショート内野安打なったけどもショート柴田ね何ゆっくり回ってゆっくり投げてんのってマルテの全力疾走はね非常にグーだけどもああいうところでしっかりやってあげないとね今永が勝ってないっていう時にちょっとねゆったりしてんじゃないのっていうようなねプレーでしたね。で DeNA 初回ね1点取られた後ね佐
インコースストレート結構難しいところね、ガンケルのライトへツーランホームランで、ね、3回表オースティンね、高めに入ったところをセンターバックスクリーンへツーランで、7回裏にもオースティンのねスリーランというところでホームラン祭りでね、大量援護を今永にしたけども、ちょっとガンケルね6回101球8安打1三振2四球5失点とちょっと高めに浮いたらね動きが悪いところをねちょっと痛打されちゃったかなっていうところで、もうちょっと低めっていうところをね意識して投げなきゃいけないかなっていうようなね試合でしたね。続いて中日対ヤクルトね、9対5で中日の勝利っていうところでね、中日福留が勝負どころで田口からホームラン、福留元気ガッツね。ヤクルトもね、村上のあのレフトへホームランとか非常によくね、試合終盤まではもうヤクルトベースで、あこれヤクルト勝つなっていうね、初回いきなりね3得点ね、村上の、レフトへね先制スリーラン、あれをレフトにねバンテリンドームで打つっていうね、この力強さポイント非常に素晴らしかったかなと思いますね。でその後2回にね太田がライトへのねタイムリーツーベース、この4点目でね、あヤクルト今日勝ったなってねいうような非常に試合展開出したけども、まあ3回の裏ね強打レフト前、渡辺ライト前、この強打渡辺の 1,2 番コンビがね最近好調ね。で大島セカンドゴロを打ってビシエドがねセンター前タイムリーヒットね。でその後福留フォアボールで、高橋周平三振だけども2アウト満塁からマルティネスがねフォアボールで押し出し、このフォアボールの押し出しがねちょっと痛かったよねヤクルトとしては。で5回裏にね高橋周平がレフトへタイムリーツーベースで1点差になって、しかしこの7回表にね川端、代打の川端グッズね、センターへタイムリーヒットで、すごいね、こんな代打って難しいのにポンポコポンポコ出てきてポンポコポンポコ普通に打てるってね、この1点で、あ先にヤクルト1点取って大事なところでおよいいねと思ったら、7回裏ねピッチャー田口に代わって、お田口左でねいい感じで抑えれてるからいいじゃんね、田口のリリーフ起用もいいねと思ったら、この日はね、ワンアウトから大島にレフト前でビシエドはね三振取って、福留が同点ツーラン、福留グッズ、まさかのね田口飛弾ね、いい形で来てたのにね。でその後8回裏はねもうボコボコタイムになります、木下がホームラン打ったり4点取ってね、結局9対5で中日の勝ちっていうところで、この試合ねあとちょっと気になったのがヤクルトのね5回表ワンアウト1、3塁でね3塁ランナー村上バッター持てまでセーフティースクイズするんだよね。でもあのセーフティースクイズあのバンドしてホームアウトだったら正直できるきつい、まあ、ピッチャー藤島もねいいスローイングしたけども、あのバンドの形のあの緩さでアウトになってたら多分セーフティーバンドそんなのも成功しないから、もっと三塁ランナーのねスタートっていうのをもっと良くしていかないと、ちょっとあのバントでホームアウトはきついね、俺が状況的に見る中ではね。で中日の勝ち、いつも騙されんのよこれに、強いじゃんこれシーズン終盤なんでできないの最初からこれでもいつも騙されんの、で優勝予想とかして騙されんの、どうなってるもうできんじゃん本当、どうなの。さあということでベストライン発表しましょう。パ・リーグからピッチャー西武今井、鳥肌ピッチング、キャッチャー日本ハム清水、やればできるじゃん、ファーストロッテレアード寿司食いね、セカンドロッテ中村、ベストラインゴールデングラブダブル受賞あるよ、サード西武スパンジェンバーグ、できんじゃんすごいじゃん、ショートロッテ藤岡、下位打線の厚み、レフト楽天島内、打点王へ、センターロッテ荻野、最多安打へ、ライトオリックス杉本、ホームラン王へ、タイトル目指しますみんなね。DH ソフトバンク柳田、チームがやばいよ頑張れね。特別賞あります、ロッテピッチャー小島、左のエースへ、オリックス大下、やるばい、ロッテ増田、守護神西武王確実か、ね、さあ続いてセリーグピッチャーヤクルト奥川、ヤクルト右のエース、キャッチャー中日木下、木の拓、ファーストヤクルトオスナ、復調、セカンド
巨人吉川守備も頑張る。サードヤクルト村上逆転1位へ打線活発。ショート中日強打リードオフマン。レフト中日渡辺一本足打法。センター阪神近本打点に得点に。ライト広島鈴木誠也6試合連続ホームラン。特別賞あります。 DeNA 宮國5ピッチ。阪神西100勝おめでとう。 DeNA 今永やっと援護。広島林猛打賞3回。最後に連敗脱出勝ち越しホームラン小林君。さあということでね、今週もお伝えしましたけども、さあ今週どうなっていくのか、ロッテが優勝しちゃうよっていうところと、阪神逃げ切っちゃうよっていうね、今週で決まりそうな感じもしますね。2005年ロッテ対阪神日本シリーズ再来かっていうねところもありますけども、今週もね皆さん盛り上がっていきましょうね。来週の総チェックで佐々木がどんな顔をしながらまたやるのか、皆さん乞うご期待ということで、今週のプロ野球も要チェック。